今日からお盆商戦が本格スタートです。台風8号9号が気になりますけども、果物売り場は特に賑わい始めました。野菜についても台風前で前発注が多くなってます。これで、お盆前に台風が上陸するようなことがあると相場的にきついものになりかねませんね。